想。今回の感想ですか。もう大満足です。はい。でもなんか次に向かって続く第一歩のような感じがして、この朝ズバが終わってから、割と生活リズムも変わって、でその後の本当にもう自分の29歳から30歳の架け橋になっている写真集でもありますので、これからにつながる第一歩ということで、まあ、本当に自分の中では、まだやり残していることもあるんですけど、今のところ大満足です。12月ですけど、はい、今年振り返って今年振り返って本当にいろんな流れが変わった1年だったなと思いまして、朝ズバでお天気も終わりまして4年間やってたの でそこからもうすぐ終わった時点でこの写真集のお話をいただきまして、で生活がもうこれのために今年は捧げたっていう感じ でお天気は3ヶ月あとのもうこれまでの12月にかけてはアフターザレイのこんなことを考えてずっと過ごしていました。今後の目標は、このやっぱり自信作のアフターザレインを掲げてアジア進出に挑みたいなと。なんか今韓国、中国は行ったことあるんですけど、台湾がないので台湾で出版できたら嬉しいです。はい、撮影はいつどちらですか。はい、だいたい、私の誕生日が5月27なんですけど、その前の5月から、8月の終わりにかけてだいたい4ヶ月間ぐらい沖縄、グアム、パラオで撮影しました。なのでちょうど29歳と30歳の、が混じってますね、僕の中に20代と30代がちょうど一冊の中に込められています。なんかテーマみたいな。はい、もうテーマはそうですね、アフターザレインということで雨上がりで、私は朝ズバの時に大号泣して降水確率 100% と言って卒業したので、その涙を雨に例えて、その雨上がりにはやっぱりこう雨がないと虹もかからないし晴れないし、そして晴れのありがたりもわからないので、そのような虹のような架け橋になる一冊になったらいいなっていうことを考えています。なのでテーマはもう虹です。すみません、今回の写真集で、はい、一番は気に入っている写真っていうのはどう思うんですか。一番気に入っているのが、ほとんど水着なんですけど、やっぱり30歳までに結婚したかったのでウェディングドレスを着た写真ですね。はい、でこの写真のためにサマンサ・ティアラさんが大変協力してくださって、でこのティアラですとかイヤリング、ネックレス、指輪すべてサマンサさんにご協力いただいて、皆さんの本当にご協力のもと成り立ったページなので感謝の一言です。ありがとうございます。はい、そのこちらも、はい、はい、なのでもう一個夢はサマンサティアラの CM に出たいです。こちらも出てくる。はい、ありがとうございます。もうちょっとだけ前に掃除しても大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。はい、ウェディングドレス初めて。ウェディングドレス初めてですね。着てみて、やっぱりすごくその時お相手いないので、本当に一人結婚式だったので現実的ではないんですけど、実際に結婚したらこんな感じかなっていう初々しい気持ちで着させていただきました。